Terminal. The doors on the right side. About the passenger behind. When you close the door. 先に食べ物買いますかね。これ。向かいます。その時は結構混むんですか。その時大型バスが来ますからね。ああ、そうなんですか。それ以外の時って結構あんま誰も来ない。ちょこっと新緑と、あと夏暑い時に一緒に行くとかね。はいはい。キャンプの人っていっぱいいないですよ。キャンプの人はそんなにいないですね。あ、そんなにいないですか。いや、そんなにいない方がいいです。直火は禁止ですね。皮気をつけましょう。普通に出ますね。で、第一効果。水場もすぐ近くていいですね。転んだ。じゃあ今日こう野営地とします。トイレ設営完了です。一回落ち着きましたね。雪が積もるかなこれ。ちょっと居住スペース広げるのにもう一頑張りタープ張ります。いいサイトです。ちょっと雪降ってるんでちょっと工夫を気をつけて。こういう感じかな。はい。ああ、これはね、水木感が。そしてこっちは川と。トイレが反対側ですね。キャンプ場の向かい側の駐車場のところにトイレが。綺麗、すごい綺麗。なんかすごい綺麗。そういえば今日一つですね、新しい道具を買ってまして、これがメスティにちょうど入るサイズの鉄板なんですよね。でこれをセットして焼き物できるんですけど、でこれがこれペグですね。本当は別売りでこの取っ手のとこあるんですけどね、なんか高かったんでこれをしてこれでそう自分で加工して曲げただけですけどね、取っ手を、作ってみました。今日はね家から結構仕込みを粉物祭りを今日開催しようと思いまして、じゃあ粉物第一弾で作ったことないんですけど、もんじゃ焼きを作ろうかなと思って。こんな感じね。これもんじゃ焼きパーティー開催します。
実は広島風のお好み焼きもできないかなと思ってそばとか、あとお肉とか、準備実はしてきたんですよ。相当ミニチュア版でいかないとこれきついよねっていう。少しうどんスープを入れて味付け、あと塩コショウちょっと入れてありますね。でこれをまず溶いておきましょうかね。はい、種はこんなもんですね。天ですわね。なかなか上出来じゃない？ここに、マヨネーズ乗ってました。はい、広島風お好み焼きの完成です。はい、熱いうちにいただきます。どうかな？うん。うまい。ちょっと広島風何枚もしんどいんで、とりあえずまず関西風にしてみます。広島風が切りやすいな。おお、簡単。うまい。なんかこれローソンにあったんでホルモン鍋。おお、これうまいんじゃないの？これさ、キャベツの甘い豆乳。です。あ、まったりウイスキーお祝いですね。本日の締めは豚麺で。このものはこの感じいいっすよね。具なし感がいいっすよね。うん、これ、本当に
お酒飲んだ後閉めたって気持ちいいだけなの。これで十分だよね。あ、美味しい。あ、美味しかった。ごちそうさまです。こういうキャンプもいいよね。こもってる感じ。食材を買い込んで秘密基地ですね。明日晴れてたらいいな。片付けるときに片付けるのやだな。そこだけ心配です。じゃあおやすみ。おはようございます。いい天気ですね。やっとこれでキャンプ場の全体を知ることができるのかな。昨日ほとんどテントの中にいましたんで、はい、ちょっと散歩してから朝ごはんって感じですかね。はい、今日もよろしくお願いします。こういうんですよ。秘密基地感がある場所があって、ここ集団のここに川、あ、ここもすごいな。今日は全体で10組ぐらいいるのかな。水滴が凍ってます。この映像を渡して、今日の朝ごはんは最近お気に入りです。シャルメラのちゃんぽん。ちゃんとね、麺太麺なんですよね。しばし乾かし中です。撤収完了です。ここから駅まで10キロちょっとあるはずなんですけど、基本下り坂なんで、まあ2時間、目標2時間ですかね。歩いて行ってみたいと思います。すみません、ありますね。ちょっとこれ撮りたい。行きます。撮ってます。滝、なんかここすごい景色いいですね。しかし今日は天気がいいね。昨日これだったらよかったのにね。また来たいですね。ここは湖がありますね。ダム湖ですね。花貫渓谷なんですね。建物が見えてきましたね。これ大体1時間ぐらいですね。こんなんなんですけど、本当に行くのかな。どちらからキャンプにいらっしゃったんですか？東京です。東京から電車で。あ
あ、そうですね。いや、そこのキャンプ場が結構有名なんですよね。そうなんです。天皇陛下の弟がお見えになって。そうなんですか。あげる時にね。あ、そうなんですね。ものすごい綺麗なところですね。そうなんですよね。そう、一回行ってみたくて。そうですか。まあちょっと雪降ってましたけどね。昨日だったかな。あ、そうですね。雪降ってましたけど。まあしょうがない、しょうがない。でも揺れたでしょ。揺れはすごかったですよ。揺れたでしょ。僕東京でその時すごい揺れましたもんね。東京で揺れた、ここもっと揺れましたよね、多分。震度6ぐらいじゃないですか。そうです。震度6ぐらいですよね。立派なやつですね。あー、うまい。マジうまい。いやー、うなぎ1匹とか久しぶりに食ったね。はい、ほぼ駅前まで帰ってきました。大体そうですね、歩いた時間は実質2時間ぐらいになりますね。下りだからなんとかなるかなって感じですけど、上りはこれきついね。ちょっと歩いていくのは厳しいかなっていう感じかと。元気な方はぜひ試してみてもらえればと思いますけど、ちょっと徒歩向きのキャンプ場ではないかもしれませんね。自家用車とかバイクとかお持ちであればそれで行く方がいいかなっていう感じの場所でした。じゃあバイバイ。